で、俺、ばあちゃんが読んでくれた人間の王子と人魚姫の物語がすっげー好きで。その話、映画にもなったんだよな。俺も若い頃、彼女と見たっけ。もう30年くらい前の映画だ。何度見ても、不王と姫が抱き合うところで泣けるんだ。わかる！超名シーンですよ、あれは。君、若いのによく知ってるな。兄貴が映画好きで、あの映画、曲もマジ最高なんすよね。そういえば、人魚ってみんな歌がうまいって本当っすか？いやいや、それは都市伝説。俺の同級生ですごくオンチなやつがいて。エースのやつまだ喋ってるんだぞ。初対面の相手とよくあそこまで会話が持つな。目的は達成した。さっさと引き上げよう。俺そろそろ帰ります。え、そうか。そんなに人魚が好きなら、こっそり少しだけなら館内を見せてやってもいいぞ。いやあ、ズルは良くないから、次は休館日調べてから来ます。じゃあまた。また来いよ。最近じゃ珍しい、気持ちの良い若者だったな。そっちの守備どうだった？写真はゲットしてきた。楽勝だったんだぞ。じゃ、早いとこ学園へ戻ろうぜ。ああ、この写真をアズールに叩きつけてやろう。あ、待て。ああ、いた、小エビちゃん。ごきげんよう、皆さん。また証拠りもなく海の底へいらっしゃったのですね。出たな、ウツボ兄弟。どうやら写真を手に入れられたご様子。偉いね、いい子いい子。でもそれ持って帰られると困るから、俺たちと日没まで追いかけっこしよっか。やっぱそう来るよね。こんな楽勝でクリアできるわけないと思った。俺らを日没まで追いかけ回してタイムアウトさせてからボコって写真もいただこうってんだろ。そうすりゃイソギンチャクは解放しなくていいし、この写真も手に入るもんな。最小限の手間で最大限の利益を得る、それが賢いビジネスというものですから。本当に悪どいな、てめえら。で、監督生、こっからどうする気だったわけ？お前のことだから、考えなしに来たわけじゃないんだろ。なるほど、単純でいい。得意魔法なしにどこまでやれるかわからないが。ここまで来たらやるっきゃねえだろ。俺に締められたいな。力と牙以外に戦う術は。いいだろう。そうだね。贈り物を授けよう。力になりますよ。元気がないな。お気に召しましたか？覚悟はできたか？いいことしてあげる。やるな。やってみる。はいはい。何やってんの？贈り物を授けるやれ。弱すぎる。おやおや。はっ！面白く。任せろ。
わかった。情けねえ力になります。反論はなしだ。どうした。逃げてもいいんです。面白い。さあ、俺もそうする。どうでしょうか。相手してやる。いいね。たわいないな。いいぜ。考えたな。受けて立つ。行かせない。さあどうだ。ほら、僕は誰よりも正しい。